どうも、皆さん、こんにちは。チャックバスです。本日は、ラウンジの紹介第2弾ということで、今回はね、航空会社のラウンジについて、話していきたいと思います。まあ、あのね、今回、航空会社のラウンジということで、まあ、メインは ANA のね、ラウンジで、まあ、解説していきたいなと思うんですけども、ラウンジにはね、3つの種類があって、前回やったクレジットカードで入れるラウンジ、まあ、有料でも入れるんですけども、もう一つが航空会社が運営しているラウンジで、もう一つはね、プライオリティパスで入れるラウンジということで、まあ、今回は航空会社のラウンジについてね、解説していきたいと思います。で、この航空会社の、ラウンジの、入場条件なんですけども、 ANA ラウンジと ANA スイーツラウンジ2つあるんですけども、まあ、国際線国内線ともにね、 ANA ラウンジと ANA スイーツラウンジっていうね、まあ、2つあるわけですよね。まあ、これは国際線国内線ともにあってですね、スターアライアンスゴールドで入れる、まあ、SFC 修行っていう、ANA のね、プラチナステータスを目指すプレミアムポイントを5万ポイント貯めることによって、入れるのはこの ANA ラウンジとなります。 SFC 修行してスターアライアンスゴールドになったら、まあ、両方ともね、国際線国内線、まあ、入れるようになります。で、このもう一個上のね、ANA スイーツラウンジ、スイートラウンジっていうのは、もう一個上、私が今やっているダイヤモンド仕様して初めて入れるようになります。で、国際線の場合は、ダイヤモンド会員の人、プラスファーストクラスを利用される方は、スイートラウンジに入れます。ですけども、それ以外の方は、まあ、基本的にラウンジ利用権っていうものを持ってない限り、まあ、誰かの同伴とかじゃないとね、基本的に入ることができません。で、国内線の場合は、ファーストクラスっていうものが ANA にはね、プレミアムクラスしか、ありませんので、 ANA の場合は国内線のスイートラウンジっていうのはダイヤモンド会員の人しか入れないんですね。まあ、もちろん同伴者とかね、そういうラウンジ利用権とかがあればまた話は変わるんですけども、まあ、基本的には ANA のスイートラウンジには、国内線の場合はですね、ダイヤモンド会員の人しか、まあ、入れないっていう風になっております。で、国際線の ANA ラウンジスターアライアンスゴールドになるプラス、同伴者で入る、同伴者の方と一緒に入るプラスですね、アップグレードポイントで入れたりとか、現金でね、今入れるようにね、なっておりますんで、まあ、もしね、まあ、どうしても利用されたいっていう方はね、まあ、そういう方法もあるっていうことだけね、まあ、頭入れといていただけたらなっていう感じですね。で、現金の場合は、まあ、国際線の場合はね、現金で入ることができます。結構高いんですよ。4000か5000ぐらいするんですよね。まあ、その代わり、まあ、何時間でも入れますので、まあ、食事、アルコール、まあ、シャワーはね、利用できるっていうので、まあ、そこら辺をどうしても利用したいっていう方は、まあ、現金でも入ることができます。まあ、昔はできなかったんですけどね、今はできるようになりました。で、ANA の、上級会員、まあ、先ほど言った通り、ANA ラウンジは、スターアライアンスゴールドと、ビジネスクラスの方が基本なんですけども、プレミアムエコノミーっていうクラスが ANA にありますよね。まあ、エコノミークラスだと入れないんですけども、このプレミアムエコノミーのクラスを取ると、この ANA ラウンジっていうのは入れるんですよね。プレミアムエコノミーのね、発見した際はね、ぜひこの ANA ラウンジね、利用するようにしてください。まあ、基本的にチェックインで案内があると思うんですけども、まあ、もしなかったりとかね、まあ、なんか急いでバタバタして聞き逃したりすることも、まあ、あると思うんですよね。ですので、まあ、そういう意味では一応頭入れといてください。で、ANA ラウンジ、まあ、スターアライアンスゴールドで入れる、SFC で入れるラウンジのサービスなんですけども、まあ、基本的にアルコール、食事、シャワーが完備しています。この3つが基本的に、まあ、大きいサービスだって私は思ってるんですけども、この3つがね、基本的にあります。で、私が利用した中で、この3つがね、なかった空港っていうのは、ハワイのダニエル K イノウエ空港、こちらはシャワーがありません。で、スターアライアンスゴールドで入れるラウンジは ANA ラウンジと、まあ、ユナイテッド航空の、ね、ラウンジ、まあ、両方とも動画出しておりますけども、シャワーがありません。ですので、まあ、ハワイの ANA の、スターアライアンスゴールドで入れるラウンジではシャワーのサービスがありません。で、もう一つね、クアラルンプールの国際空港の場合、 ANA はね、スターアライアンスグループなんですけども、指定のラウンジは
ワンワールドの、マレーシア航空のゴールデンラウンジとなっているわけですけども、こちらのラウンジは、利用がね結構制限されているラウンジで、出発の3時間前からしか利用できません。出発の3時間ですんで、搭乗のね3時間前からしか利用できないっていうので、そこから逆算した時間しか利用できないので、その前もっと前からね入って制限エリアで、まあ、ラウンジにずっといたいみたいな利用の仕方はそこはできませんので、ご注意してください。であともう一個ね、そこのラウンジ自体はアルコールとか食事とかもシャワーとかね全部制限されてるんですよね、時間帯で。で深夜の時間帯だと、まあ、アルコールを出してない時間帯とか、クアラルンプール結構有名なラクサっていう麺類の食べ物があったりするんですけども、まあ、ラクサバーみたいなのがあるんですよね、まあ、そこも朝の6時からだったかなっていう感じで、まあ、時間制限でしか利用できない。でシャワーもですね、朝の何時からみたいな、私が言われたのは確か5時からじゃないと利用できませんみたいなことを言われたので、まあ、そういう、時間帯制限があるっていうことだけ、まあ頭入れといていただけたらなと思います。で、こういうね細かい部分は正直 ANA のホームページにはですね、まあ、シャワーの有無ぐらいは載ってるんですけども、利用時間とかそういうのっていうのはなかなか載ってない状況だったりしますので、まあ、このラウンジのサービスとかそういうのは、まあ、ひとまず場所、まあ、どこの航空会社のラウンジ、まあ、クアラルンプールの場合はゴールデンラウンジ、ニューヨークの JFK 空港の場合は、ブリティッシュエアウェイズのギャラリーラウンジだったりするんですけども、まあ、そういうどこのラウンジを利用するかっていうのは、まあ、ANA のホームページで一応調べてもらって、まあ、ラウンジの名前を見る。でその後に、さらにねそれの利用ブログみたいな感じで、まあ、Google で検索していただくと、まあ、ブロガーの方がねそのラウンジ利用レビューみたいなのを、まあ、結構載せてることが多いので、まあ、そういうのでね情報を仕入れて、まあ、細かいサービスですよね、まあ、電源があるかとか、まあ、電源のコンセントの形だったりとか、まあ、Wi-Fi の有無とかね、まあ、そういう細かい部分まで、まあ、知りたいっていう方はね一度、まあ、調べていただくと結構分かりやすいかなっていうふうに、まあ、情報を得やすいかなっていう感じですかね。まあ、今回はね、航空会社のラウンジをね、紹介させていただきましたけども、最後に、羽田空港国際線を、メインで利用されている方にね、ちょっと知っておいてほしい情報なんですけども、まあ、今ね、説明した、スターアライアンスゴールド SFC で入れるラウンジなんですけども、まあ、基本的にスターアライアンスゴールド、まあ、SFC 修行するもしくはプレミアムエコノミー航空券がないと、まあ、入ることができないんですよね。なんですけども羽田空港国際線に限ってはですね、こちら、まあ、私の動画でも何回か紹介している MI カードゴールドプラス、まあ、こちらのクレジットカードがあると、羽田空港国際線に関しては航空会社のラウンジが、まあ、ANA ラウンジじゃないんですけども利用できるんですよね。ここのラウンジももちろん食事、アルコール、シャワーで見晴らしのいいラウンジになってまして、まあ、ラウンジ内に喫煙所とかもあったりして本当に利用するにはね、まあ、基本的なサービスは全部設備されてるのにもかかわらずすごい空いてるんですよね、うん、で最近はですね ANA ラウンジって非常に混み合ってるんですよね。ですので、まあ、私なんかは、まあ、ANA じゃない羽田空港はねメイン空港で利用させていただいてますんで、まあ、SFC 使用してスターアライアンスゴールドにもかかわらず最近ではほとんどこっちのラウンジにいます、ティアットラウンジアネックスっていうラウンジなんですけども今ね2つあるうちの片方今工事中なんで、まあ、皆さん利用される際はティアットラウンジアネックスっていうね方に移行をね言われると思うんですけども、まあ詳しい内容はね、まあ、今言った通りなんですけど、もっと詳しく見たいっていう方はね、概要欄にね、ラウンジ利用レビュー出しておきますんで、そちらね、参照していただけたらなと思います。ANA ラウンジ、まあ、SFC 修行等々して、スターアライアンスゴールドになったとしますよね。まあ、今の私の状態で、ANA ラウンジをね、まあ、利用したいって思いますよね。で、利用する際にはですね、条件があるんですよね。そうなんです。どの航空会社のチケットでもこのスターアライアンスゴールドラウンジっていうのは SFC で入れるラウンジは利用できないんですよ。っていうのは
スターランスグループの搭乗券を持っていれば利用できるんです。ですので、LCC とかね、まあ、他のスカイチーム、ワンワールドとかね、そういう航空会社の運航便を利用しているときは、このスターランスゴールドの効力っていうものは有効にできないんですよね。ですので、皆さん一応覚えておいてくださいね。まあ、私これね、SFC 使用するまで全然知らなかった情報で、行ってから結構ね、いろいろ知ったっていうこと結構多かったんで、ANA の便、まあ、スターアライアンスグループの便で、スターアライアンスゴールドのラウンジに入れるっていうのは結構普通で、まあ、当たり前なんですけども、LCC とかね、JAL とかね、そういう他の航空会社で利用した際はですね、何の効力も持ちませんので、その点だけ皆さん気をつけてください。ちょっとね、動画ちょっと長くなってしまいましたけど、まあ、こんな感じで今回ね、終わりたいと思います。この動画役に立った方は、いいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私、ブログ、ツイッターもやっておりますので、フォローとチェックしていただけるととても嬉しいです。私のツイッターではですね、普段のことから、ポイントサイトの案件とかもね、つぶやかしていただいたりしております。この動画のチャンネルではですね、ANA、ANA マイルに関すること、ANA マイルを貯める実際のポイントサイトの運用方法とか、飛行機レビュー、マリオットボンボイの、宿泊レビュー、お得情報、クレジットカードとかね、あと私の大好きな街、ニューヨークの紹介なんかもしております。もしよかったらぜひ、チャンネル登録していただいて見ていただけるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。